いや、ほら、ココナッツウォーターを飲む男。いや、マディライトとかね、総監督ケチとか言うけどさ、いや、そう言うてもね、言うてもだってそんなさ、まだ使えんのかって話ですよ。これしかもこれ、ね、揃えたら光るって知ってた、虹色に。で、全部を虹色に光らせようと思ったんだけど、とてもじゃねえけど、できねえよ、そんなの。大変だ。うん、私の部屋です、最近。もうここにベッドを置くことによって、なんかもう、本当にもう香港のラブホテルみたいになっちゃったよ。行ったことねえけどな。で、ここの裏にあるんですよ、家事施設と。で、コンシェルジュのオズルさん。こんにちは、つって。あ、ライトと。あ、何回か多分揃うんだ。よし。よし、行きましょう。星さん作るか。あ、銀の星さんで大丈夫ですよ。で、ルアーね。プラチナ。まあ、プラチナもな。いや、銀のルアーだ。うん。まあ、だいたいルアーをこうやって乱れてね。うん。狭ないっていうこと言ってる立ち見の方いますけど、いや、ほんと狭いですよ、この部屋は。このね、なんかハウジング勝負のハウジングを片付けないままに今普段暮らすことになってるんで、もうめちゃくちゃ狭いです。うーん、まあ集中力的に大丈夫だ。1狙いしてもバチは当たらん。なんだかね、まあショートしますよ、これ多分。でもペカれば勝ちです。いやー、入らない。入らないと面白くない。次の次で。いや、入らんねー。入った。ここは、おお、今のはまあ、怪我の巧妙みたいなもんです。で、最後に冷やして、告知音付きの星2ではないのかという感じ。右上が入らないと。さあ、鳴った。はい、ありがとうございます。はい、バザーバザー。もう、大山には星ゼロじゃ、本当に。そんなことはないですよ。まあ、とりあえず4人分作ろう、4人分な。前にね、3機に渡したときは、星0から星3まで作ったんですよ。あー、届かねえ。なんだ、届かなかったか。右、左上だったか。それでなんか分けてくれみたいなことを、注文をつけたんだが、今回はどうしようかねと。入った。うわ、届かない、怖っ。最後、大山もマデライト使ってる。あ、本当？そうか、大山は結構欲しい。そうなるともう分かった。今回も、3210でいきましょう。逆にね、大変なんですよ。銅のやつでルアーを作りましょう。はい、で、はみ出すやつきますか。よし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 。1がそう、1が難しいんですよ。そうなんですよ。
これ1難しいよな。どうだ、やっぱり冷やさないことによって星が減る。おお、星2か。うん、2の君だね。確かに1箇所外しておいてもいいかもね。ちょっとちょいはみでいくか。ちょいはみで、うん、こんな感じでどうでしょうかね。星1です。さあ次は無星です。無星がな、はみ出させ方なんだよな。あえてここで3倍で、もう少しはみ出させておく。これはどうだ、ちょっとこの気持ちはみ出させて、おい、よし、できました。はい、まあでも私はね、まあ、以前もね3機にそうやって送ったんですよ。でその時はまあ木工職人がカズナリだったから、カズナリいいやつだからね、その竿を掘ってなんとやらかんとやらって感じになったと思うんですよ。うん、他の人にね、その例えば星3の竿ができたら星無星のルアーと共に送るみたいな、そういうバランスをね取っていた。うん、しかし4機はまだそのユージが木工とはいえ、その辺のこう竿が掘れるようになってるかどうかが全くわからん。うん、なのでこれはまあ4期リーダー大山に送ることにしますが、その大山のこう人間性を確かめるために、この4つの中にプラチナルアーをちょっと混ぜようかなと思っております。で、それをあいつがどうさばくのかというところを、ここで、じゃプラチナルアを、よし、打てる。でも結構久しぶりなんだよプラチナを打つのも。二度上げまで必要はないと見た。うん、まあ戻りますからね。この辺はもう結構ざっくりと、うん、4回狙える。これはペカリ待ち、いやちょっと丁寧にいくかな。おい、汗の会心、これはいいよ。だったらこっちも狙っていく。もう1ペカリ、ペカラね。29か、はみ出させてもう1狙い。ダメだ、変わらん。
ここは仕上げよう。これちょっと心もとないね。心もとない。ダメだ。1。これは恥ずかしい。もう一発撃ちましょう。ちょっと荷上げを試してみます。さあ、野生の会心がズバズバ出ますけども、さあいい状態で上からね。もう一回ねじこま、ねじこま、ねじこまってなんだ、ねじ込めない。さあここが入った。いやー入らねえわ。いやーちょっと苦しいね。3.1 新しい魚実装されるでしょうか。かもね、多分。いやー、告知音2。やべえ、結局これもサイクルヒットいくんじゃないか、これ。残りは星3と無星という流れになってきた。ちょっと嫌な、嫌な出方。うおお、随分だな。やめてください。狙いたかったけどね。ここでねじ込みたい。もう一回。よし、来た。よし、来た。よし、よし、よし。よし、よし。なんか手加減打ちを一回やって野生の会心狙い。あぶね、来ないね。ハマってきた。でもやっぱりなんか荷上げした方がなんか調子が良さそうな気がするな。左下が随分伸びる。おお、野生の会心もさあ程よい状態で伸びてきた。ここを、ああ入らない。いやもう夢がない、夢がないよ。来た。まあこれバックスピン狙いで、やっぱり2つ少なくとも入らないとね、こうカットインも入らないですよ。いやー告知音なし。2だよ。もうみんなにプラチナルは送るかな。そしたらもうなんだこれ。ルアーばっかりになっちゃった。そう、ちょっといわき打ちどっかで入れてみるか。確かにね。まあでも狙う回数としては別に結構狙えてるから、そんなに手順を変えずとも良さそうな気もするんだけどね。どうかな。
よし、まず1箇所入りました。ここをなんとか、ここもう1ペカ、もう1ペカよ。これいや大丈夫、集中力的に大丈夫です。はい、来た。うん、まあいいや、はみ出してもバックスピン。ごちそうさまです、ごちそうさまです。ただご存知ですか皆さん、このままだと多分告知音次の2ですよ。ここで分かりですね。はい、これ2.8、2.9、 3.0、 はい、できました。星さん、はい、ありがとうございます。よし、いきましょう。はい、よしよしよし、完璧の流れが入りましたね。何個作った？うわ、多いな。5個もある。ちょっと可愛いよね、この銀のルアーね。俺好きなんですよ、銀のルアーの形。ルアー工場だ。1個人達さんよ。そうかもね。5人分だ。誰だよ、これもう1人。いやでも2個ずつやんのも意味わかんないよな。ちょっと1回出るわ、郵便局に。新一って、あ、俺新一とフレンドになってないからね、まだね。新一には送れないんですよ。確かにちょっと、まあちょっと、まあちょっと混ぜとくか、いろいろね、ランダムにちょっといこう。宝珠鑑定しないと、アーミーと一緒にやって、なんか出たんだよ。逗子大丸倒して宝珠が出たから。あ、これいいや、もうじゃ、はい、レベル、工場のためにルアーを送ります。違うな、激温のルアーを送ります。
じゃあこれ。よし、じゃあ送ります。大山へ、こんにちは、インコです。ゲギオンの釣りレベル向上のためにルアーを送ります。いろいろ幅を持たせましたので、送る方法は一任します。ということで、では、ということでね。これは、昨日か明け方の配信でね、アーミーと一緒に、アーミーとサイピーと、お見送り券に新一とで言った時のものであります。はい。プラチナ。銀のやつからでしょ。銀の星に星3無星プラチナ星3プラチナ星1、はい、もうなんかよくわからないこの構成で送ります。先送った人チームフレンドから、はい、大山大山どういったん、いた、はい、よしこれですわ。俺はちょっと宝珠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 先生は漫画家ですけど、宝珠の鑑定に行きます。そうだ、オルフェアの西だ。残り5つは、残り5つは私がちょっと船でも釣りますわ。船、俺まだ実はね、船船行ってるんですけど、えらい名前のやつがいるな。まあ、インコさんが言うことじゃないんだけど、船のキングサイズまで釣ったことないんですよね。プクッツォ。よし。あれ、コメントビューアーの調子が悪くなった。止まりそうだ。止まった。皆さんごめんなさい。コメントビューアーの、が止まりました。これ放送も止まってる？あれ？放送止まってる？これ。どう？みんな。それとももうコメントする気も起きなくなったってだけ？みんなが。あ、放送生きてる。あ、よかった。あ、放送。よかったよかった。もう一回コメントビューアーを立ち上げます。うん、はい。よし、来た来た。よし、鑑定だ。じゃあ、うん、水の宝珠見えた、見えた。今も立ち目 D も見えてます。うむ、これは始まりのラリフォー。ほうほうほう、なんか面白そうだなこれ。光の宝珠、ためる2の極意、ためる2か。まあこれはいらんな。まあ武闘家も実は俺85なんだけどな。うん、光ハスルダンス、雄たけび、お、これはいいよ。これいいんじゃないか。しかも2玉ですよ。2玉の雄たけび、これいいよね。うん、これはフリーズブレードのダメージが 8% 増える。うん、ふう、魔法銃セットしましょう。ちょっとラリホーは、ラリホー、ああ、入る入る、これでいいでしょ。始まり始まり、ラリホー恥じらり、うん、これいいじゃないか。しかしこの右下の石板がもう意味がわからないよな。何なんだろうな、あれ。あとは光の宝珠。
これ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 。おたけびの技巧。来た。来た来た。なんか気持ち的にこっちを入れたい気もする。どうなんだ。よし。いや、どんどんパワーアップしていきますよ、これ。達人クエスト。うん。旅芸人、大パーティーに一人いるで、1分50秒を制限時間。1分50秒?倒せんのか、そんなの。やる気のジャーミーを3分20秒。ベリアルを倒せ、2分。2分でベリアル?これ楽じゃねえ。やべ、これやりてえ。レッドオーブ6個集めよう。あ、そうね。俺だとオーブの香水持ってっから。もう確定だ、こんなの。いけ。圧勝の第5レビュー制覇。ベリアルか。そんなに ?2 分でベリアル?なんか玄関開けたらみたいな感じになってるけど。ベリアルが今までで一番楽だった。ああ、そう。じゃあまあちょっとどっかで行くわ。さあ、こんなにも5個も出てしまった。いくつかバザーに流そう。なんか出たんだよな。違ったかな、宝珠。あ、器用さか、これパワーアップさせてないやつだ。いや、ていうか本当にね、もう立ち見 F 大歓喜の出来事がこの間ありまして、輝き帝王が出たんですよ。真っ黒いやつ。で、出て、ものの見事に、時間切れ。なんか、輝き帝王からなんかね、やばかったね、ほんと。いや、きつかったよ、ほんと。うぎゃーっつっちゃったもん、ほんと。いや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 。そんなこと言ったら、ちょっと行きたくなってきたね。ちょっと1オーケー、ちょっと行かせてください。はい。